けいちゃんです。今上野公園からこのシヌアバズの池の弁天堂というのをちょっと行きたいと思います。ちょっとシヌアバズの池行きたいと思います。ちょっと雨なんか止むってきたのに降りやがったなマジで。まあちょっとシヌアバズの池行ってみたいと思います。露店がちょっと並んでますね。ちょっと行ってみます。弁天堂いっぱい屋台が弁天堂、そこは弁天堂か。なんかいろんなうまい匂いをしてるな。でも食ってきたばっかりだからな。吉野和の池、間違えた。桜が咲いている。綺麗に咲いてるな、これ桜。ボート場、私まだやってないですね。一周しよっかな。マジ失敗の巻だな。天気予報だな。でもこうやって面と向かって歩いたことねえな。こんな感じで、
面と向かって新の松の駅歩いたことねえな。マジ結構降ってきやがったな。天気よかったな。いい加減な男だけやがって、うまみが回復するだよ。まあ一応これはあれだな、休みの人だから味わえるときに。とりあえず日曜上野恩賜公園出たんで、現在地ここか、上野動物園。弁天堂ってやっぱりあそこだったんだ。ちょっと一回行くかな。まぁ、あ、ちょっと死ぬ場所の経緯一周しますか、せっかくなんで。死ぬ場所通りがすぐそこで走ってますね。車聞こえると思いますけども、今日本当は天気予報があれなんだよ、雨降らないって言ってたんだけど、降りやがったな、マジで。弁天堂が、弁天堂プラス、東京スカイツリー、あと定番の、何時だ、ちょっと時計見るんで9時か。ちょっと一周するかな。桜は本当に一部か二分咲き、一部か二分咲き、一分咲きですね。まだ全然咲いてないです。今来ても全く意味がないですね。とりあえずは。ああ。なんてまして想定外だけどな、マジで予想全くしてないな。すげえ降ってやがった、マジで。あの風拾えばよかったな。実はですね、先ほど、京成上野駅で降りたんですよ。でその時に傘が、ビニール傘がですね、落ちてたんですね。で、京成の電車乗る前は全然降ってなかったんで、これいらねえなと思って天気予報を信じて、傘拾わなかったんですよ。そうしたらまさかの雨、かなりの勢いで降ってるっていう。最悪だ、マジで。桜寒山。寒い山か、寒山。そ
ソメイヨシノじゃないんだな、これ。全然つまみが、まだまだだ。マジかよ。まあ、10分経過しました。歩いて。橋沼。ここは全然桜がまだ咲いてません。咲いてなくて正解ですね。このままそれで戻ります。いい加減なことお酒があったかな。天気予報の本格的に降ってる。ちょっと今六角堂が近づいてきましたんで、大外れだ。ちょっと六角堂行ってちょっと甘えたりしたいと思いますわ。ちょっとこれだと厳しいわ。六角堂で甘えたりしよう。寒くて買わなかなわ。天天堂ちょっとお参りしていきます。弁天堂着きましたんで、ここからちょっと休んでいきたいと思います。氷川きよしとかなんかするのあんな。はい、失礼します。